皆様いかがお過ごしでございましょうか。南風チャンネルでございます。今日はですね、中折れ式のね、折りたたみ自転車の活用方法というか、やっぱ使えますってと、これは素晴らしいですよというお話ができればなと思います。で、今年からですね、スピードのファルコですね、ちょっと真面目に向き合ってみましょうということで、ほぼ毎日ですね、今乗っておるわけなんですけども、これのなんか活用方法というか、使い道というか、南風風味ではこれだなというのがだんだん確立されてきたなと思います。やっぱりですね、これに関して言うと、ブロンプトンとかね、あの辺のに比べると、しょっちゅう畳もうという気に、まあ、なかなかならないですよね。で、畳んでいろんなところに持ち込もうという気にも、まあ、なりにくい。で、今の使い方というと何ですかっていう話になると、店とね、自宅の通勤ですね。そこの間で使って、店では店の前に置いとくと。で、家帰ったら畳んで玄関に置いとくというような使い方ですね。だから、畳んだり開いたりっていうのは1日前、1、2回と。で、どっかね、外にお出かけとか、買い物とか行った時には、まあ、素直に駐輪場に鍵かけて止めときますという感じです。で、僕、ブロンプトンの場合はですね、なるだけそこで畳んで積極的に建物の中に、入らせてもらったりとかいうようなことをやるんですけど、まあそういうことをせんでもええわと。まあ、その、盗難のリスクとか、その辺がちょっと少ないねっていうような使い方であれば、これなかなか、やっぱりわかりやすくね、自転車としては合理的でよく走るようになってますんで、やっぱりいいよなと思います。で、もう一つですね、やっぱ改めて痛感するのが、これですね、この後ろに荷台をつけてあげて、ここにターンから出てるマーケットバスケットってですね、それをつけてあげると、荷物がね、まあ、いろいろ運べるようになりますね。で、積載能力の高いブロンプトンっていうと、やっぱね、積載能力の高い折りたたみ自転車といえば、まあ、ブロンプトンっていうのが出てくると思うんですよね。あれ、バッグが非常に優秀ですから、そこがやっぱちょっと、ね、先行してる感じがありますけども、こういうですね、リアキャリアにカゴを乗っけて、上方向は青天井ですから、いうような使い方をしてもいいんだよという話になってくると、やっぱこれ素晴らしいなっていうふうに思います。で、その上で、そういう荷物の積み方ができる、ママさん自転車よりも明らかに速い。実際乗ってみて、個人的な印象でしかないですけど、もう 700C のクロスバイクって言われてるものとどこが違うんだっていうぐらい、スピードもちゃんと乗るし、まあもちろんレースレベルではね、届かないんでしょうけど、日常使用で要求される速度域であれば別に 700C と変わんなくないって気がしますし、で、街中ではむしろ車輪が小さい分だけ加速には優れてるわけですから、これすっごい実は合理的というか、いわゆるシティコミューターですよね。というふうに考えた時にはもう、これ以上のものなんかないんじゃないと。まあ、特にこれはですね、コストパフォーマンスに優れたダホンが作ってますから、コストパフォーマンスっていう観点でいけばですね、そういうような積極的に畳んでどっかに持っていくとかいうようなことをあまり要求しない使い方であれば、これなかなか良くないですかねっていうふうに改めまして痛感しました。まあ、お店としてはですね、多くの人に、なるだけ積極的に畳んでいろんなとこにね、持ち込んでほしいと思ってはおりますが、そこまでね、要求してないんだという人にとっては、実はこれすごくやっぱりよくできてるんだというふうに改めて思った次第でございました。これもですね、多分来年以降もね、これはずっとプライベートで乗り続けると思いますので、ね、そこでまたいろいろね、気づきがあれば、またその都度ご案内してまいりたいなと思います。